FNS 歌の夏祭り 2013FNS 歌の夏祭り 2013FNS 歌の夏祭りはフジテレビ系列で2013年7月31日18時55分23時8分に生放送された通算2回目の FNS 歌の夏祭りである FNS 歌の夏祭りとしては第2回目の放送となる今年も会場は国立代々木競技場 1> 第1体育館で4時間を超える生放送となった。FNS 歌謡祭シリーズでは、史上初となる5分クリアゲーの18時55分開始のフライングスタートが実施された。今回のステージで最多出演者は、桃色クローバー Z の桃田香奈子、有安京香、高木レニであり、スマップのジョイを含め7曲に参加している。トップバッターと大鳥は、 昨年と同様、スマップが務めており、トップバッターは、セイク、大鳥は、赤い公園の角ノベ先と一部の数十組の出演アーティストとの共演で、ジョイを披露した。ジョイのパフォーマンスでは、バックコーラスとして、桃色クローバー Z や、乃木坂46や、山下智久、西川隆則、ジュジュ、直人インキライミなど、様々なアーティストが集結した。 スマップの木村拓也、稲垣五郎、香取慎吾は、ソロでも出演してそれぞれとのアーティストと共演した。木村拓也は、斉藤和義との共演で、ずっと好きだったお披露。稲垣五郎は、大橋トリオとの共演で、あの素晴らしい愛を、もう一度お披露。香取慎吾は、直とインキライミとの共演で、上を向いて歩こうを披露した。なお、同年12月4日に放送された20、2013。 FNS 歌謡祭では、中井雅宏、草薙剛も含め、5人全員が、ソロで出演した。AKB48 グループは放送当日に、札幌ドームでライブをしていたため、生中継等含め一切出演していない。ジャニーズ事務所からは、スマップ、山下智久、テゴマス、キスマイフット2、セクシーゾーン、ABCZ の6組が出演した。山下智久、 ABCZ は FNS 歌の夏祭りに初出演となった。桃色クローバー Z は全出演アーティストの中で唯一19時代、20時代、21時代、22時代のすべての時間帯に出演していた。マツコデラックスは自身がファンであるモーニング娘。歌唱前に当番組が放送された週末に放送の自身がアシスタントとして出演する。 FNS27 時間テレビの番組宣伝を兼ねて、当番組には観覧ゲストとして出演した。香原智美とと、朝倉大輔の共演で披露した、Keep Yourself Alive から TRF と、小室哲也の共演で披露した、Boy Meets g a r r へ、カメラが移動する際、香原智美とと、小室哲也が、ニアミスする人事が起きた。共演ではない。なお、同年12月4日に放送された。 2013 FNS 歌謡祭で香原智美と小室哲也が15年ぶりの共演を果たした。今回は全82曲中60曲がコラボレーションで披露と年末の FNS 歌謡祭と同様で昨年よりコラボレーションが多めで披露の番組構成だった。演歌勢は氷川清と八代明の二人が出演となった。ありがとうございます。